時に気づけてしまったり打たれたりして初めて作ったの強さを知る作れないよ大企業のようには依頼が超増えたとしても手作業で作り出さなきゃ融資を断られようとも中小企業に何ができるの何になれるのバルブのために池井戸は正しいことばかり言ってくれちゃうようなどこかの街でまた出会えたら僕の技術を覚えていますか この頃はきっとガウディで聞いてるよ町工場に生まれ変わって人生一から始めようがへばりついて離れない培った技術を生かしていくんだ町工場で丸くしつって帝国重工業で連続作動実験をパスさせてくれ佃煮部品提供させて